テーマ人と中村哲と森屋です。よろしくお願いします。ということで本日は、はい、どこですかここ相模原市小倉橋キャンプ場に来ております。いいですね。初ロケ。初ロケほぼ初ロケですね。いいロケーションで、いいロケーション、キャンプが無料でできる、はい、無料でできるらしい、はい、場所らしいです。はい、ということで今日なんでここにいるかそうですねいうことなんですけど、はい、ちょっとねゲストの方見えてるかもしれないんですが、はい、森谷がね、はいはい、あの別のイベントの方ですごい面白い企業さんがいるみたいな話を聞いてですね、はい、まあ建築系のね会社でもあるんですけど、いろんなね面白そうな事業をやられてるということで、ぜひちょっと一度ねお会いして動画を撮ってみたいなというところで、見てる建築学生さんにもねこんな会社があるんだっていう紹介になればいいかなと思って今日お越しいただいております。はいはいはい、ご紹介したいと思います。はい、ありがとうございます。はい、株式会社グッドプレイスと申しまして、はい、株式会社グッドプレイスはですね建築会社になります。1990年に設立されていまして、もともと株式会社コスモスモアっていう名前だったんですけれども、うん、はい、2024年の1月8日に社名変更しましてグッドプレイス、日本語で言うと良い場っていう名前になるんですけども、に名前を変更しました。何をやってる会社かというと、3つ事業の大きな柱がありまして、はい、1つ目が働く場を作るオフィス構築ですね。で2つ目が、オフィスビルとかの、リノベーションする建築事業、3つ目が総務アウトソーシング事業となっています。大阪と東京とありまして、全部で250名くらいの規模の会社になるんですけれども、はい、グッドプレスという名前の通り建築だけではなくて、そこで集う人たちの豊かなこう感情ですとか、そこに集う人たちのシーンをそのものをデザインしていこうという思いを込めて社名変更しています。ありがとうございます。ありがとうございます。吉松さんです。あ、です、はい、吉松です。実は東伊豆で僕はワーケーションの事業とかをやっていて、でその時にモニターチェアに来てくださった。はい、でお話をしていたら、あ、建築系で、しかもなんか通常の設計事務所と違う働き方とか事業を展開してて、いや、むしろ学生と知りたかったと思って、今回ぜひ学生の皆さんにもこういう会社もあるんだよみたいな、卒業したらアトリエ活動するか専門って悩んでいる人多いと思うんですけど、もっといろんな会社あるっていうのを知ってもらいたいなと思って、ぜひインタビューしたいですっていうので、ありがとうございます。用意してもらいました。はい、ありがとうございます。多分気になってると思うんですけど、これは何ですか？これはモビカという車でして、はい、新規事業でうちの社内のメンバーが企画をして立ち上げて、はい、ようやくこう形になったものなんですけれども、はい、私も森谷さんと出会ったのがワーケーションを していながらですね、働く場を作る会社なので、より自由に働くためにはとか、こう自分らしく働くためにはどういう働き方があるのかなと思って、こうワーケーションをしてみようと思って参加させていただいたんですけれども、その中で好きなところに行って、好きな場所でこのいい川があるって止めて、そこでちょっと仕事ができるっていう、いつものオフィスビルとか不動産にこだわらない場所の働き方をしてみようっていうもので提案したのがこのモビカになっています。なので今日もこのモビカで運転をしながらですね、はい、やってまいりまして、はい、ワーケーション参加してもらったのはこの開発が、そうなんです、はい、ワーケーションワーケーションって考えてるうちに自分もこうやってみたくなって参加をさせていただきました。なんかそれ聞くだけでも、いや普通の設計事務所新規事業っていう言葉が出てこないですし、なんかまずモビリティを作ろうみたいにならないなと思って、なんかそのあたりではもう早速違う感じですね。そうですね、これも普段はオフィスを設計しているメンバーが提案したんですけれども、はいはい、初めて車をこう設計してみたんですけど、それもちょっと新しい、はいはい、取り組みだったりしますね。はい、取り組みはいろいろある会社。そうですね、常にこう既存の枠にとらわれずにいろんなことを提案していこうっていう風土があります。これはその社内で提案されて車でワーケーションするっていう事業の一つ。そうですね、はい、使われてどっかで仕事をしている方とかいらっしゃるんですか？これがまだ出来たてなので、これからですね、はい、みんなで使ってみようというところで、新しくこうワーケーションをみんなでどんどんやっていこうかなというふうに思ってます。そうですよね、このスマホとかで予約して。そうです、はい、カーシェアリングになっているので、使ったことある方はご存知かもしれないんですけれども、ネットでこうスマホで全部こう予約をして、スマホでこう鍵を開けてというような形のものになります。いやー、いいっすね。電源もありますし、はい、充電させて、はい、なんかこれね、建築のスキルがあるからできる新しい事業みたいな、車の設計も
建築スキルがあるからね、となんか設計の注意範囲って広いんだなって見ながら。そうですね、はい。これ何名用なんですか？5名です。5名、はい、5人で仕事できる。はい、すごい。これ一般の人は使えないですよ。あ、使います、使います。はい、どなたでもぜひ。でも予約して使えると、はい、設計をされてるんですよ。あ、そうですね、はい、はい、そうなんです。であれですね、今日あの設計をされてる方も、あ、はい、一緒にちょっと呼んでいただいたということで、はい、はい、もしますと広報をやられてるということで、でなんか、いや、こういう面白い会社でどういう建築の人が働いてるんだろうと多分皆さん気になるかなと思ったので、今日お二人、はい、はい、呼んでいただいたので、はい、この後インタビューしてみたいなと思います。はい、はい、ぜひ見ていってください。はい、ありがとうございます。株式会社グッドプレイスさんの社員の方に来ていただきました。基本家で働いていて、うん、確かに大学に近い雰囲気はあるかもしれないですね、うんうん、友達とその新潟で200平米ぐらいの土地を買って、まあ、そこを公園にしようっていうような、うん、活動をやってますね、うん、サッカーでたまたま利用していた、うん、あのこの会社で設計されて、そうですね、なんか自分が将来やりたいであろうなっていうのが会社なんだなと思います。一番自分が入ってうまくいかなそうで、かつ何をやってるのか一番よくわからないところを選んだら、ダントツで株式会社グッドプレイスということで、お二人からお話聞きました。なんか本当にいい大学みたいな会社ですね。ありがとうございます。ちょっととても褒め言葉で、はい、はいはい、わけあいあいで、はい、なんか後ろで見て皆さんもすごいなと。そうです。もうすごい好きになってなと喋ってるなと思いながら。すごい、なんか興味を持ってる感じがまたいいですね。で多分なんかお二人もマイナビとかいろいろ探してあったんですけど、はい、なんか見てる人で、ね、はい、なんか会社に興味があるって人はどういうふうにアプローチしたら会社のこと聞けたりとかしますか？まずあのグッドプレイスのコーポレートサイトから採用サイトを見ていただいて、そこからこうあの採用サイトいろんな情報載ってますので見ていただいて、興味あのいただけたらエントリーするっていうところからあの飛んでいただければなと思います。はい、採用の中であのいろんな社員が出てきて、あの面談という形でグッドプレイスのことをたくさんお話しさせてもらいますので、はい、まだなんか本当に設計事務所行くか悩んでるとか、うん、どういう会社かちょっと知りたいんだけどぐらいとかでも全然大丈夫ですか？もちろんです、はい、はい、あの通年を通してイベントですとかもやってますので、うんうん、はい、イベントいいですね、はい、採用イベントやってます、はいはい、うん、なるほど。ということで、少しでもまあ気になった方はまずウェブサイトとかもあのリンクを概要欄貼っとくので、ぜひ見てもらえたら嬉しいですし、説明会とかイベントもそうです、うん、はい、ぜひ参加してもらえたら嬉しいです。いやでもなんか東伊豆の出会いからワーケーションとモビカと、はい、なんか会社の話もとても楽しかったです。なんかいろんな会社があるんだなと思って、うん、いましたし、なんか来てる人もみんなこう新しいところに飛び込むみたいのが好きな人が多いのかなと思って、吉松さんともこう飛び込んでいただいた東伊豆のご縁で会えたので、はい、とても嬉しかったです、はいはい、またぜひこれからも何か新しいことで教えてください。ぜひぜひよろしくお願いします、はい、お願いします。はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、ということで本日の動画は以上となります。この動画がいいなと思ったらグッドボタン、コメント、チャンネル登録、グッドプレイスさんもよろしくお願いします。それでは皆さん、お疲れ様でした。お疲れ様でした。バイバイ。バイバイ。